皆さんこんにちは。私でチベットディスウィークへようこそ。私はチベットテレビのアリアです。チベットやダララマ法を、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。広島長崎の原爆投下75周年にダララマ法王が平和を呼びかけ、ダララマ法王がノーベル賞受賞者のジョン・ヒューメイ氏の逝去に追悼の意を表明。元チベット人政治犯アマ・アデさん逝去。センゲイ首相がカナダの特別委員会に出席。我々が中国を変えなければ我々が中国に変えられる。センゲイ首相が国連専門家団の要求を受け入れよう中国に呼びかけ。チベット人4人のグループがイギリスでチベットのため平和の行進を実施。広島と長崎の原爆投下75周年にあたり、ダララマ法王は各国の政府、各州の組織、高校の人々に向けて紛争を解決する方法として力ではなく話し合うことで問題解決を図り、人間の命を大切にして平和を達成することを改めて実行していこうと話しされました。ダラマ法王はチベット人の若者たちの要望に応じられ、8月4日から6日の3日間の法話会を行われ、ジェイソン・カーバーの演技さんについて話をされました。その中でダララマ法王は日常の中での慈悲の心や演技について参加者らから質問を受けると、人間はみんな自分自身を大切にしようとしますが、もし私たちがみんなお互いに頼り合っていると考えるならば、他に人を大切にすることがいかに大事なことであるかを理解することができるでしょうと話しされました。チベットの精神的指導者であり、ノーベル賞受賞者であるダララマ法王は、北アイルランドの政治家で同じくノーベル賞受賞者であるジョン・ヒューメイ氏が長期にわたる闘病の末、今週月曜日に亡くなることを受け、追悼のメッセージを発表されました。その中でダララマ法王は、ヒューメイ氏が紛争の解決に平和的手段と非暴力を取っといた姿勢を称賛し、ヒューメイ氏は意義深い人生を送られていたと述べられました。アデタブンさんは水目アマアデという名前でも知られ、チベット人政治犯として最も長く服役した一人でしたが、今週月曜日ダラムサラで亡くなりました。88歳でした。アマアデさんは1932年に生まれ、1950年代後半に中国にチベット宣教へ抵抗運動に参加し、中国の刑務所に27年にわたって収容されました。その後、チベットの抵抗運動、勇気、愛国心のシンボルとして、チベットの自由と尊厳を守るために不潔の精神的で戦うその姿、世界中で語られました。ロブサン・センゲイ首相はカナダ議員商民院の中国カナダ関係に関する特別委員会の中国に関する第1回公聴会にスピーカーとして出席し、中国共産党によるさまざまな深刻な問題を挙げ、カナダ政府に対し自由な価値観を実施する民主主義な国々の動きに参加することを求めました。センゲイ首相はまた、中国国家憲法の枠内でチベット人の真の自治を求める政策として中道のアプローチを支持する動議を可決するよう委員会に求めました。委員会に出席した議員たちは、これを受け中道のアプローチを支持する動議を実施する要請が次回の委員会で検討することになりました。
カナダ議会商民院の中国カナダ関係に関する特別委員会の中国に関する第1回ご紹介はオンラインで行われ、元在中国カナダ大使デイビッド・ムルローニ氏、委員会議長ジオフ・レーガン議員、自由党ダン・アルバース議員、保守派のステーフェン・ベゲロン議員、ブロック・キューベーシオ議員、委員会副委員長の新民衆党ジェック・ハリス議員が出席しました。国連独立任務保持者5名による声明が今週火曜日に行われたことを受け、中央チベット政権ロプサン・センゲ首相は中国に対し国連の専門家へ情報提供とペンチェンラーマ11世の面会を呼びかけました。国連独立任務保持者たちは共同声明の中で現林初期ニマシーの拘束とチベット仏教における構想の転生に関する原則に懸命を表明しました。今週木曜日、天神サンモさん、ソナム・ツェリンさん、タシー・トゥントゥムさん、天神・ピンソクのチベット人4人のグループがブリストルからロンドンまで歩く平和の行進、チベットのためのワークを行いました。この平和の行進は中国共産党による人権侵害が横行するチベット、新疆ウイグル、香港における人権侵害に対しイギリス政府をはじめとする国際社会の認識を高め、支援を求めることを目的に実施されました。今週のニュースはここまでです。次回はまたお会いしましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。